はい、こんにちは、カラカラです。今回もサカツクやっていきたいと思います。と行きたいところなんですが、今回はですね、ちょっと動画の内容を変えて、ですね、3年目の次後半をやるつもりなんですが、タイトルをかけた試合たくさんありましてですね、中には激闘もあります。もう先にやってしまったので、まあちょっと個人的に選んだ、まあ自分の独断と偏見で選んだ激闘を、名試合激闘を、時間の許す限りお伝えしていきたいと思います。ではそれでは早速見ていきましょう。ピッチ上に選手たちが元気な姿を見せています。レッツ、これが予想される並びです。対しますはトス、予想フォーメーションです。竹内、ここはナイスディフェンス。トス、パスをつなぎます。西方、しっかりボールをキープ。大岩、しっかりボールをキープ。加藤、よく止めました。ニヤニヤげた。加藤、よく防ぎました。決まりました。中山、見事に先制ゴールを決めました。リプレイに出ます。中山、うまくフィニッシュまで持っていきましたね。関口、前半43分。あーっと、面白い弾丸シュート。エクセレントゴール、アルシオリシャルです。同点のゴールを挙げました。リプレイが出ます。マルシオ・リシャルです。うまくフィニッシュ。スローインです。あーっと、シュート、決まりました。後半の早い時間帯、いいところで決めてきました。リプレイが出ます。中山、ここはきっちり決めてきましたね。うまく防ぎます。右にパスを出します。抜いた、コール、右に当たる。これが決まった。ここへ来て同点、試合が分からなくなりました。それではもう一度見てみましょう。柏木、うまくフィニッシュまで持っていきましたね。フリーキックからのリスタートです。ここでホイッスルです。この試合同点で幕を下ろしました。
選手たちがフィールドに姿を見せました。トス、フォーメーションです。対しますはレッツ。これが予想される並びです。キックオフ、前半45分のスタートです。ハジニ。トス、ここからどうか。ボールをキープします。トス、真正面から突破を図る。山本、チャンスです。さあ、いった、エクセレントゴール。トス、待望の先制点が入りました。リプレイが出ます。山本、うまくフィニッシュまで持っていきましたね。素晴らしいテクニック。これはどうだ、弾丸シュート。松井、長いボール。さあ、フリーキックです。ここはディフェンダーが止めました。河本、おーっと、決めてきました。トス、待望の追加点が入りました。それではリプレイを見てみましょう。河本、うまくフィニッシュまで持ってコーナーキックの場面です。ダイレクト、ダーッときた、ゴール。原口、ゴールを奪いました。それではもう一度見てみましょう。原口、このシュートはどう持っていきますか。ここでホイッスルです。トス、処理を収めています。選手たちがフィールドに姿を見せました。レッツ、これが予想されるフォーメーションです。これに対します。トス、これが予想される並びです。大岩、この選手の高さは重要な局面で非常に頼りになります。ディフェンス頑張ります。このボールを右へ、渡辺、ここは左へ。面白い、いた、なーっときた。均衡を破ったのはトス。リプレイです。元祖、チャンスを逃さず。関口、ここでキープ力を発揮。面白い、シュート、ミラクルゴール。ここへ来て同点に追いつきました。リプレイが出ます。柏木、このシュートは素晴らしい。山田、ここは右へ。
かかる。ここでホイッスルです。試合は PK 戦に突入です。コール、ここはきっちり決めてきましたね。最初のキック冷静に決めてきました。2人目、ちょっと力みすぎたんでしょうか。2人目、ここはきっちり決めてきましたね。柏木、プレッシャーに負けてしまいました。コール、ちょっと力みすぎたんでしょうか。山田、ここはきっちり決めてきましたね。松井、プレッシャーに負けてしまいました。鈴木、冷静に決めてきました。5人目、冷静に決めてきました。6人目、冷静に決めてきました。6人目、冷静に決めてきました。7人目、冷静に決めてきました。はじめ、冷静に決めてきました。8人目、冷静に決めてきました。8人目、少し狙いすぎました。残念ながらこのゲームものにできませんでした。さあ、選手たちが入場していきます。トス、これが予想されるフォーメーションです。対します、サンフレッチェ、予想フォーメーションです。西野、この試合一番の注目はやはりこの人でしょう。さあ、キックオフです。どう持っていきますか。ここからどうか。パスを送ります。ここはディフェンダーが止めました。稲見、サンフレッチェ、右にはたき、サンフレッチェ、右にパスを出します。山本、ナイスカット、うまく守りました。素晴らしいテクニック。さてどうだ。さあ、いった、来た、決まりました。均衡を破ったのはドス。それではもう一度見てみましょう。9番、ここはきっちり決めてきましたね。キックオフで再び試合が始まります。パスを出します。サンフレッチェ、さあ中央から行きます。稲見、松井、ナイスセービング。はじき、自分で持っていきます。コール、
前半25分、トス、ここからどうするか。右へのロングボール、左へ出します。上田、ここからどうするか。田尻、裏を狙った、あーと、これは笛。パクヒョンジン、これはイエローカードです。それではリプレイを見てみましょう。パクヒョンジン、今のは軽率でしたね。フリーキックです。ディフェンダーがうまく止めました。前半36分、ここからどうするか。ディフェンス防ぎました。ここは止められます。それではリプレイを見てみましょう。ディフェンダーが体を寄せてシュートコースを塞ぎました。ボールを入れます。ダイレクト、これが決まった。中山、追加点となるボールゲット。リプレイに出ます。中山、このシュートは素晴らしい。さあ試合再開です。どう持っていきますか。サンフレッチェ、ここからどうか。ボールを回していきます。ここで長いホイッスル。トス、後半もこのリードを保つことができるでしょうか。今キックオフしました。どう持っていきますか。森崎、どう持っていきますか。稲見、さあ中央から行きます。サンフレッチェ、右サイドを使う。ディフェンス防ぎました。上田、パスを出します。9番、ここは左へ。綺麗なワンツー。トス、右から崩します。サンフレッチェ、パスを送ります。後半16分、ここからどうしますか。サンフレッチェ、左サイドを使います。あーっと、これは笛。上田、どうやらイエローカードのようです。それではもう一度見てみましょう。上田、今のは軽率でしたね。サンフレッチェ、選手交代です。石川、ここで交代で入ります。サンフレッチェ、フリーキック、ここはチャンスです。ゴールを狙った。ボールはゴールマウスをそれました。ではリプレイを見てみましょう。高萩、ちょっと力みすぎたんでしょうか。さてゴールキックで試合再開です。大岩、大岩、ここは右へ。ガンス、ここでキープ力を発揮。中山、トス、右サイドを使う。パクフンジン、いいカットを見せます。サンフレッチェ、ここからどうか。高萩、ドリブルで突き進む。右へ出します。これはファール。ではリプレイを見てみましょう。西野、今のは軽率でしたね。トス、ここで選手交代です。鈴木、彼が入るようです。サンフレッチェ、ここで選手交代です。石原、ここで彼が入ります。
プレッチ。フリーキック、ここはチャンスです。直接狙った、このシュートは外れました。リプレイが出ます。高萩、少し狙いすぎましたか。ゴールキックで試合再開です。ボールをキープします。これは笛。それではもう一度見てみましょう。石原、これはちょっと危険なプレー。ヘディング、うまくコントロールができなかったようです。それではリプレイを見てみましょう。中山、枠に入れたかったですね。さて、ゴールキックで試合再開です。石川、左へ。サンフレッチェ、ここからどうするか、どう持っていくか。さあ、組み立てます。後半どのような攻撃を見せてくる。ここでホイッスルです。トス、今優勝が決定しました。画面からも選手たちの喜びが十二分に伝わってきます。ついに栄光の優勝カップを手に入れました。選手が改めてサポーターに優勝の報告をしています。本日はトス優勝の模様をお送りしました。それでは皆さん、ごきげんよう。さようなら。はい、後半戦の激闘の数々いかがでしたでしょうか。まあそうですね、いろいろあった試合の中で、まあとりあえずまずアジアのカップ戦はね、タイトル取れてよかったです。ちょっとあれですね、国内のカップ戦が PK 戦で惜しくもちょっと取れなかったのが悔しいですね。でこちら次はですね、12月の予定です。アジアのクラブ、アジアのカップ戦勝つことができたので、次はこちらのワールドクラブチャンピオンシップ、世界のねクラブと戦っていくことになります。とさらに後半の2週目の後半からまたニューイヤーカップの方も始まるので、こちらは連覇できるように頑張っていきたいと思います。まあ次回はこちらの2つの大会を見ていこうと思います。それでは今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。